ヨナの使命、ただ神の栄光のタイトルでメッセージを伝えます。今日の聖書箇所はヨナ書1章1節から17節までです。오늘은 요나의 사명, 오직 하나님께 영광이라는 제목으로 말씀을 전하겠습니다. 오늘 본문은 요하나 1장 1절부터 17절 말씀입니다. はじめに日本語でお読みいたします。アミタイの子ヨナに次のような主の言葉があった。立ってあの大きな町ニネベに行き、これに向かって叫べ。彼らの悪が私の前に登ってきたからだ。しかしヨナは主の御顔を避けてタルシシュへ逃れようとし、立ってヨッパに下った。彼はタルシシュ行きの船を見つけ、船賃を払ってそれに乗り、主の御顔を避けて皆と一緒にタルシシュへ行こうとした。さて、主は大風を海に吹きつけられた。それで海に激しい暴風が起こり、船は難破しそうになった。水夫たちは恐れ、彼らはそれぞれ自分の神に向かって叫び、船を軽くしようと、船の積み荷を海に投げ捨てた。しかし、ヨナは船底に降りていって横になり、ぐっすり寝込んでいた。船長が近づいてきて彼に言った。一体どうしたことか、寝込んだりして。起きてあなたの神にお願いしなさい。あるいは、神が私たちに心を止めてくださって、私たちは滅びないで済むかもしれない。皆は互いに言った。さあ、くじを引いて、誰のせいでこの災いが私たちに降りかかったかを知ろう。彼らがくじを引くと、そのくじはヨナに当たった。そこで彼らはヨナに言った。誰のせいでこの災いが私たちに降りかかったのか告げてくれ。あなたの仕事は何か。あなたはどこから来たのか。あなたの国はどこか。一体どこの民か。ヨナは彼らに言った。私はヘブル人です。私は海と陸を作られた天の神、主を恐れています。それで人々は非常に恐れて彼に言った。なんでそんなことをしたのか。人々は彼が主の御顔を避けて逃れようとしていることを知っていた。ヨナが先にこれを彼らに告げていたからである。彼らはヨナに言った。海が静まるために私たちはあなたをどうしたらいいのか。海がますます荒れてきたからである。ヨナは彼らに言った。私を捕らえて海に投げ込みなさい。そうすれば海はあなた方のために静かになるでしょう。わかっています。この激しい暴風は私のためにあなた方を襲ったのです。その人たちは船を陸に戻そうと漕いだがダメだった。海がますます彼らに向かって荒れたからである。そこで彼らは主に願っていった。ああ、主よ、どうかこの男の命のために私たちを滅ぼさないでください。罪のない者の血を私たちに報いないでください。主よ、あなたは御心にかなったことをなさるからです。こうして彼らはヨナを抱えて海に投げ込んだ。すると海は激しい怒りをやめて静かになった。人々は非常に主を恐れ、主に生贄を捧げ、誓願を立てた。主は大きな魚を備えてヨナを飲み込ませた。ヨナは3日3晩魚の腹の中にいた。 아멘. 주님께서 아미떼 아들 요나에게 말씀하셨다. 너는 어서 저 큰 성읍 니느웨로 가서 그 성읍에 대고 외쳐라. 그들의 제약이 내 앞에 이르렀다. 그러나 요나는 주님의 낯을 피하여 스페인으로 도망가려고 길을 떠나 욥바로 내려갔다. 마침 스페인으로 떠나는 배를 만나 뱃삭을 내고 사람들과 함께 그 배를 탔다. 주님의 낯을 피하여 스페인으로 갈 셈이었다. 주님께서 바다 위로 큰 바람을 보내시니 바다에 태풍이 일어나서 배가 거의 부서지게 되었다. 뱃사람들은 두려움에 사로잡혀 저마다 저희 신들을 부르짖고 저들이 탄 배를 가볍게 하려고 배 안에 실은 짐을 바다에 내던졌다. 요나는 벌써부터 배 밑창으로 내려가 누워서 깊이 잠들어 있었다.
마치 선장이 그에게 와서 그를 보고 소리를 쳤다. 당신은 무엇을 하고 있어? 잠을 자고 있다니 일어나서 당신의 신에게 부르짖으시오. 행여라도 그 신이 우리를 생각해 준다면 우리가 죽지 않을 수도 있지 않소. 뱃사람들이 서로 말했다. 우리가 어서 제비를 뽑아서 누구 때문에 이런 재앙이 우리에게 내리는지 알아봅시다. 그들이 제비를 뽑으니 그 제비가 요나에게 떨어졌다. 그들이 요나에게 물었다. 우리에게 말하시오. 누구 때문에 이런 재앙이 우리에게 내렸소? 당신은 무엇을 하는 사람이며 어디로 오는 길이요? 어느 나라 사람이요? 어떤 백성이요? 그가 그들에게 대답하였다. 나는 히브리 사람이요 하늘에 계신 주 하나님 바다와 육지를 지으신 그분을 섬기는 사람이요. 요나가 그들에게 자기가 주님의 낯을 피하여 달아나고 있다고 말하니 사람들이 그 사실 알고 겁에 질려서 그에게 소리쳤다. 어쩌자고 당신은 이런 일을 하였소? 바다의 파도가 점점 더 거세게 일어나니 사람들이 또 그에게 물었다. 우리가 당신을 어떻게 해야 우리 앞에 저 파도가 잠잠해지겠소? 그가 그들에게 대답하였다. 나를 들어서 바다에 던지시오. 그러면 당신들 앞에 저 바다가 잔잔해질 것이오. 바로 나 때문에 이 태풍이 당신들에게 닥쳤다는 것을 나는 알고 있어. 뱃사람들은 육지로 되돌아가려고 노를 저었지만 바다의 파도가 점점 더 거세게 일어났으므로 헛일이었다. 그들은 주님을 부르며 아뢰었다. 주님 빕니다. 우리가 이 사람을 죽인다고 해서 우리를 죽이지 말아 주시오. 주님께서는 뜻하시는 대로 하시는 분이시니 우리에게 살인죄를 지우지 말아 주십시오. 그들은 요나를 들어서 바다에 던졌다. 폭풍이 일던 바다가 잠잠해졌다. 사람들은 주님을 매우 두려워하게 되었으며 주님께 희생 제물을 바치고서 주님을 섬기기로 약속하였다. 주님께서는 큰 물고기 한 마리를 마련하여 두셨다가 요나를 삼키게 하셨다. 요나는 사흘 반낮을 그 물고기의 뱃속에서 지냈다. 아멘. アーメン。世界中の皆様愛しています。 사랑합니다. 아시테 예, 온 세상 이마스. 여러분 사랑합니다. 예, 센 고약 그 주나난의 주가츠 산주인찐이와 루타 마틴 루타가 비텐베르그 교과이노 토비라니 휴즈 고가노 조노 어, 테이타이고 가겠다 히데스 루타와 도지의 교과이가 가가에て 있다. 様々な腐敗をしましたの問題を指摘しました。彼が指摘した問題は多くの5つの要約されます。ただ聖書、ただ恵み、ただ信仰、ただキリスト、ただ神に栄光です。ルタは教会の腐敗を告白するだけで終わったのではありません。ただ聖書、ただ恵み、ただ信仰、ただキリスト、ただ神の栄光の問題が、この焦点ですね。彼は神の働きをしながら神を失ってしまったの信仰を告白したのです。当時の教皇や司祭たちは神様の働きを知っていると言って知っていましたが、その中心は人間の欲と名誉がありました。外見は経験でしたが、実際に自分たちの栄光のために宗教へと変質していました。こうして神に返されるべき栄光が人の栄光にとどまるようになったのです。今日の聖書箇所に登場するヨナも同じでした。彼は神様の預言者でした。しかし彼は自分の考えのままに行動しました。神様の働きを人間の考えて行うとき、神様の栄光は現れません。神様の働きを人間の考えて行うとき、
神様の栄光は現れません。今日の聖書箇所のヨナは、神様の御心を失った宗教人になってしまいました。神様の働きを知っていながら、神様の御心とは異なる道を歩んでいました。しかし、驚くべきことに、ヨナの不純情の中にあっても、神様はご自身の愛と栄光を現れされました。ヨナが諦めたその現場で、神様は異邦人の青年たちを訪ねられました。神様はヨナを通してニネベを救おうとされました。ヨナ自身もそれをすでに知っていました。その手がかりがヨナ書4章2節の祈りです。先生よろしくお願いします。はい。主に祈っていった。ああ、主よ。私がまだ国にいた時に、このことを申し上げたではありませんか。それで私ははじめ、タルシシュへ逃れようとしたのです。私はあなたが情け深く、憐れみ深い神であり、怒るのに遅く、恵み豊かであり、災いを思い直されることを知っていたからです。 그는 주님께서 기도하며 아뢰었다. 주님, 내가 고국이 있을 때 이렇게 될 것이라고 이미 말씀드리지 않았습니까? 내가 서둘러서 스페인으로 달아났던 것도 바로 이것 때문입니다. 하나님은 은혜로우시며 자비로우시며 좀처럼 노하지 않으시며 사랑이 한없는 분이셔서 내리시려던 재앙마저 거두실 것을 내가 알고 있었기 때문입니다. 神様の使命を受けながら、人間的な考えで神の御心を正面が拒んだのです。神様はヨナに、当時のニネベ、すなわち今日で言えるイラン、モスルルへの行けと言われました。当時のニネベはイスラエルの人々にとって今日の韓国人が日本に対して抱く感情の同じです。第二次世界大戦が終わってから今まで8年が過ぎましたが、今もなお日本を公然と憎む人々がいるのと同じです。もちろん、両国の政治家の中には、このような感情の自らの政治的に目的にために利用する人々も少なくありません。ニネベは、今日で言えば、イランの方へに行くべきところですが、ヨナはダルシュ州、すなわち今日で言えばスペインへ向かいました。韓国語聖書はスペインで翻訳していますね。全く正反対の方向への行ったのです。結局、神様がなさるとすることよりも、こうすれば神により栄光が返されるはずだという人間的な考えにとらわれていました。表向きには神に栄光のためと言いながら、実際にはヨナ自身の判断が先立ち、人間の栄光を作ろうとしていました。しかし神様は、ヨナを通してその見業を行うことを望まれました。それはヨナを通してイスラエルの人々にも与えるようにされた神様の栄光を表すためでした。その大地が大風を海に吹きつけられたのことです。바다에 태풍이 일어나서神様はヨナを導き、神様の栄光が現れるように
されました。ヨーナは船に乗っていました。その船の中には、ヨナにはもはや逃げ場がありません。誰も自分を助けることのできない場所で、神様の栄光が再び表されたのです。これはサムソンの場合と同じです。サムソンはペレシテ人の女デリラの誘惑に欺かれ、毛を切られました。その時、サムソンは力を失いました。すべての終わったと思われるの状況の中で、神様は私たちに希望の一言を見言葉として残されました。先生、よろしくお願いします。はい。しかし、サムソンの頭の毛は剃り落とされてからまた伸び始めた。 그러나 깎였던 그 삼손의 머리털이 다시 자라기 시작하였다. 시카시 마다 요나니와 고노 요나 세파크칸가 아리마센 데시다. むしろ神の御心を変えることができるだろうと安心していました。しかし、あしかし、激しい暴風して海での困難が彼に迫り始まったのです。人は使命から逃げようとします。しかし神様はその逃げさえもご自身の摂理の中で神様の栄光を現れされました。激しい暴風の中で人々は最初自分たちの神々を呼び求めました。ヨーロ宗教にも祈りはあります。しかし、その祈りを本当に聞いてくださるお方は、ただ神様だけです。激しい、激しい暴風の前で、仙人たちは最初それぞれ自分の神を呼び求めて生き道を探しました。しかし、それらの神々は、誠の神ではなかったため、何の力も現れませんでした。これはエリアとパールとおよびアシェルの預言者850人と対決に現れました。エリアの名の意味はどうなりのことが実際に起こりました。では、エリアの名の意味は何でしょうか？主こそ、主こそが神様であるという意味です。この対決に先立ち、エリアは人々に火で答える神、祈りに応える神こそが、誠の神様であると確信されました。世の宗教は、世の宗教は良い行いをすれば、どの宗教を信じても天国へ行けると考えました。しかし神様は神様の法によって祈る、順々する時にのみその道を開かれます。祈りが答えられる時、世の人々に神様が生きておられることが示されます。これにこそがただ神に栄光です。人々は困難の直面すると見代わりを探し始めます。今日の聖書箇所における見代わるの選び方はくじ引きでした。それが
人の考えるは公平だと考えられています。しかし実際には自分も生きなければならないという利己心がその裏に隠れていました。神様はそのような愚かな考えさえも神様の栄光を表すために用いられます。神様はアッシリアのニネベの人々も救いたく、そのために言葉を述べ伝えるヨーナも救いたいと願っておられました。それは神様の愛が神様の摂理の中にあるからです。神様はここでこの一つの救いの摂理を表されます。くじ引きによってヨーナが選ばれました。ヨーナは自ら命を投げ出して海に飛び込んだのではありませんでした。彼は10回の6回を知っています。自ら海に飛び込めた自殺になるからです。ここで神様はヨナを通してご自身がどのようなお方であるかをはっきりと表されます。聖書の中で最も短い説教ではないでしょうか。9節を読みましょう。先生よろしくお願いします。ヨナは彼らに言った。私はヘブル人です。私は海と陸を作られた天の神、主を恐れています。 그가 그들에게 대답하였다. 나는 히브리 사람이요 하늘에 계신 주 하나님 바다와 육지를 지으신 그분을 섬기는 사람이요. このメッセージを聞いた仙人たちは非常に恐れました。そしてそうすれば良いのかをヨナに尋ねます。ヨーナはこのメッセージの中で、説教の中では、青人たちの問いにすべて答えました。あなたの国はどこか、一体どこの民かと問われたば、ヘブリ人だと、ヘブリ人と答え、あなたの仕事は何かと問われれば、主の見舞いから逃げていると語り、自分が預言者であることを間接的にしました。そして、預言者としてヨナは神様がどのようなお方であるかをはっきりと語りました。何と言ったのでしょうか。海と陸を作られた天の神と答えました。하늘에 계신 주 하나님, 바다와 육지를 지으시니. これによって彼は神を恐れ敬うようになりました。彼らは、彼らはしばしの間ではありますが、異邦人として福音を光を味わったのです。ヨナの言葉の通り、ヨナが海に投げ込まれた後、彼らは主なる神に祈る姿を見せます。ヨナの、ヨナの逃亡の失いの中で、失敗の中で、神様は異邦人に福音を光を照らされました。神様はこの出来事を通して聖人選挙をなさったのです。この場面は神様の栄光の本質を示しています。神の栄光は人間の達成ではなく、失われたものを愛される神の御心が現れる時に現れます。ヨハネの福音書は、人としてこの世に来られたイエス様を通して、神様の栄光が表されたことを語ります。
世の人々の目には、イエス様は十字架で死なれ、失敗したように見えました。しかし、世の目には失敗に見えた十字架を通して、すべての人類がイエス・キリストを信じるだけで救われる道が開かれたのです。聖書の説教の中で、牧師先生たちが最も誤りやすいの部分があります。アテネでアリオパゴスの向かうの途中、パウロは説教をしました。パウロはそこでアテネで見た一つの心情について語りました。知られない神に알지 못하는 신에게 또刻まれた祭壇を見て、パウロはその知られざる神様について語り始めました。異邦人にとって、その神様は未知の存在でした。パウロはその神様を宇宙とその中にあるすべてのものを作られた神様として語り始め、人類が神様の一人の子孫であることを示しました。そして多くの苦情をうまく、うま、う、お拝むことを厳しく戒めました。その後、ただお一人のイエス・キリストを伝えました。多くの人々はここで十字架がないから失敗したと言いました。しかし、本当に十字架はなかったのでしょうか？いえ、その時は十字架がありました。先生、よろしくお願いします。はい。そしてその方を死者の中からよみがえらせることによって、このことの確証をすべての人にお与えになったのです。 그를 죽은 사람들 가운데서 살리심을 모든 사람들에게 확신을 주셨습니다. 주식가가 나케레바 시모 나크 시가 나케레바 후카츠모 아리마센. ところが説教者たちは韓国語の聖書34節の数人の者が彼に近づいて信じた。日本語の聖書は信仰に入った人たちもいたと韓国人たちが数人と日本語の聖書を見ても人たちもにもの入っても説教者たちがこの失敗しましたと言いました。でも、言葉を挙げ、アレオパクスの裁判官と裁判官、テオヌシオとタマリスとの女性たちが、という女性を紹介しました。私たちは一人の霊魂が全世界によりも尊いと告白します。失アーメン。敗じゃない。一人の霊魂が神様に戻すことが成功しました。アメン。たとえ数人であっても、一人二人であっても、その場で神の子が生まれることこそが神様の栄光です。イエス様は印を求める人々にヨーナの印について語られました。そのヨナの印の中で最も重要な表現が何でしょうか？これです。先生、よろしくお願いします。はい。ヨナは3日3晩、大魚の腹の中にいましたが、
同様に人の子も三日三晩地の中にいるからです。 요나가 사흘 낮과 사흘 밤 동안을 큰 물고기 뱃속에 있었던 것 같이 인자도 사흘 낮과 사흘 밤 동안을 땅 속에 있을 것이다. 요나가 울민이 나게 콧말했다. 노찌노 데키고토와 예수 그리스도가 주직가야 신이 아또데 흑가츠 살했다 데키고토노 요효데스 마타이の福音書は2度もマタイの福音書12章39節、4節、40節、16章4節、言及しています。それは、イエス様が十字架で死に復活されたことこそが、神様が栄光を受けたのなる出来事だからです。イエス様が十字架の栄光を受ける時が近づいたと言われて、次のように語られました。先生、よろしくお願いします。はい。誠に誠にあなた方に告げます。一粒の麦がもし地に落ちて死ななければ、それは一つのままです。しかし、もし死ねば豊かな実を結びます。自分の命を愛する者はそれを失い、この世でその命を憎む者はそれを保って永遠の命に至るのです。 내가 진정으로 너에게 말한다. 밀알 하나가 땅에 떨어져서 죽지 않으면 한 알 그대로 있고 죽으면 열매를 많이 맺는다. 자기의 목숨을 사랑하는 사람은 잃을 것이요. 이 세상에서 자기의 목숨을 미워하는 사람은 영생에 이르도록 그 목숨을 보존할 것이다. 아멘. 고노도키. 기리샤 히토다치가 기때 예수様に 오하이 시타이 또 내가 때 이마시다. 요나와 우민이 나게 고말했다 놓지 후타타비 심에 우케 니네베니 이때 호러비오 생코크 시마시다. 소노도끼 니네베노 오가 한노 시마시다. 彼は動物にまで断食を命じました。その結果、神様はその町の都市の滅びをおよそ150年間延期されました。私たちはただ神に栄光と叫びました。その時には自分の思いではなく、神の御言葉である聖書、神から来る恵み、その恵みによって生まれた信仰、そしてそのすべてを与えるためにご自身を惜しまれなかったイエス・キリストを通して神様に栄光を返す生徒となりたいと願います。新韓日賛美歌281番は、ほとんどの生徒たちが一度も歌ったことのない賛美でした。なぜなら、新しい賛美歌、新漢字賛美歌で初めて収録された賛美だからです。私はヨナのよう、神から逃げた自身、요나처럼 순종 않고 곁길 갔던 나의 인생. 고노 요니, 한국어 타이틀에 대해 고노 요나直訳で、요나의 요니 시타가와츠, 와키 미치니 소레타 와타시노 진생. ですね。この賛美には、なしみはなしみは薄いですが、非常に真実な信仰告白が込められています。後で歌います。神様はヨナの脇、道さえも捨てず、その道を通してご自身の愛と栄光を表れされました。そして今日、私たちも同じように
召されています。私たちの過去がどうであれ、恵みによって新しい道を歩ませてくださる神に栄光をお返しする生となることを願います。アメン。アーメン。私たちのために十字架で死んだイエス・キリストの恵み、神の愛、生徒の慰めと交わりが神様に栄光のために生きているのエデン、福音、教会の生徒の上にいついつまでもありますように。アメン。アーメン。